アールズミュージアムへようこそ。館長兼、案内係のうぷ主もめんです。本日はご来館ありがとうございます。前回はアールズミュージアム開館に伴い、たくさんのご来場ありがとうございました。今回もどうぞごゆっくりご覧くださいませ。今回も私めがご案内と解説を務めさせていただきます。それでは早速参りましょうか。本日ご覧いただくのは、機体番号に、R9A アローヘッドの正当な後継機で、サタニックラプソディと呼ばれる、バイドとの戦いで活躍した機体です。こちらが機体番号に、R9A2、デルタです。大気圏内での運用を考慮に入れ、小型、軽量化を推し進めた機体です。試作機でありながら実戦経験を持つこの機体は、多くの後継機に影響を与えました。R9A 量産機に搭載されたものと同タイプの波動砲に加え、特殊触媒を使用して、エネルギーを増加、分散させる拡散波動砲も試験的に搭載されています。このデルタは、R タイプデルタの時期の一つであり、2164年、バイドの種子事件、後にサタニックラプソディと呼ばれるバイドとの戦いの時に、急遽ロールアウトした機体です。R タイプデルタでのデルタは、こんな感じとなっています。サタニックラプソディ時、デルタという呼称は、本来機体名ではなくプロジェクト名だったのですが、機体開発スタッフの間で、機体そのものをデルタと呼ぶことが多かったため、そのまま機体名となったそうです。記録に残っている2164年時の正式な開発コードは R9A2 となっています。まだテスト機ということもあってか、A が小文字になっていますね。R タイプファイナルではラストダンス仕様にチューンアップされたと思われ、当時は拡散波動砲だったものが拡散波動砲試作型と名称が変更されています。その他にも所々変更が加えられているので、後ほど解説いたします。では次に、R9A2 の兵装について見ていきましょう。R9A2 の兵装一覧はこちらになります。スタンダード波動砲、スタンダードフォース、ラウンドビット、シャドウビット、追尾ミサイル、爆雷、誘爆ミサイル、スペシャルウェポンはニュークリアカタストロフィーとなっています。ほぼ R9A と変わらない兵装ですね。では波動砲から個別に解説していきましょう。拡散波動砲試作型は、スタンダード波動砲のエネルギーを分散させることにより、広い範囲の敵にダメージを与えることを可能とした波動砲です。エネルギーを2ループマックスまでチャージすることにより発射可能となります。ワンループチャージ時は、スタンダード波動砲と同じような、前方攻撃型の小さめな波動砲で、2ループチャージで広範囲に広がる、拡散型の波動砲となり、使い分けができるようになっています。かなりの広範囲をカバーできるので、雑魚敵を一掃するときなどは、気持ちがいい波動砲ですね。R タイプデルタにおける拡散波動砲はこちら、ファイナル版と仕様はほぼ同じで、前方攻撃型と拡散型の2種類打ち分けられるようになっていますね。次にフォースですが、こちらは R9A と同じスタンダードフォースとなっています。フォースシュート時には、上下、斜め上下の、計4方向に弾を発射する、ノーマルタイプのフォースです。赤、青、黄色レーザーも同じく、対空、反射、対地の3種類。アローヘッドでも解説しましたが、もう一度軽く見ていきましょう。赤は、前方に交差して進む、赤と青のレーザーを発射します。また、赤に限り、ビットからもショットが放たれます。一点集中型ということもあり、威力の高いショットになっています。青は、前方と斜め上下の計3方向に、青いレーザーを発射します。このレーザーは地形に当たると反射する、反射レーザーとなっています。一本当たりの威力は高くはありませんが、反射で広範囲をカバーできるのが強みのレーザーです。黄色は、上下に黄色いレーザーを発射し、地形に当たると、フォースを装着した方向へ地形に沿って進む、対地レーザーとなっています。使いどころが難しいのですが、
地形に囲まれたところや、地形に砲台がある場所などで、進化を発揮するレーザーです。ではせっかくなので、R タイプデルタでのスタンダードフォースと、各種レーザーを見てみましょうか。スタンダードフォースのデザイン自体はあまり変わりがありませんが、少しだけコントロールロッドが細く短く見えますね。ちなみに、R タイプデルタでのスタンダードフォースのバイド係数は、2.8 バイドとなっています。バイド係数については、R タイプ学会6限目にて詳しく解説してますので、そちらを参照ください。まずは R タイプデルタ版の赤レーザー。ファイナル版よりもだいぶスリムで、シンプルな青と赤のレーザーになっていますね。リングというよりも、しっかり交差しているデザインです。こちらは青レーザー。青みがはっきりとしていて、かっちりした感じがしますね。ウプ主的に、このはっきりとした色合いの青レーザーが、パキッと硬い感じがして大好きです。サイバー感あふれる。お次は黄色レーザー。こちらはファイナル版と比べると、丸いレーザーが連なっているような形状ですね。先端は丸い玉のようなものが発射されていて、どことなくキウイベリーの大砲に近い感じがします。次はビットの解説に参りましょう。デルタが装備できるのは、アローヘッドと同じクラウンドビットと、シャドウビットの2種類です。こちらも軽く見ていきましょう。ラウンドビットは最も基本的なビットで、敵に当てることで直接攻撃が可能です。使用中のレーザーによっては、ビットからもショットを発射できます。上下からの敵弾を防ぐだけでなく、フォースやレーザーで攻撃できない場所から出現する敵を攻撃する手段としても使えますね。シャドウビットは、射撃性能を犠牲にして、エネルギーを常時ビットから発散させ、触れる敵にダメージを与えます。移動時に発生する残像にも攻撃判定があるという、敵への直接攻撃に特化しているビットですね。ではビットも、R タイプデルタ版の方も見てみましょう。R タイプデルタでは、デルタ、アルバトロス、ケルベロスの3機共通で同じ、ビット、となっています。性能自体は、ファイナルのラウンドビットと同等と言えるのではないでしょうか。3機どの機体でも、やはり赤レーザー時には、ビットからもレーザーが放たれるようになっています。お次はミサイル。デルタは追尾ミサイル、爆雷、誘爆ミサイルの3種類が選べます。すでに解説したものもありますが、こちらも見ていきましょう。まずは敵を追尾する機能を備えたミサイル。2発同時に発射することができ、連射性、追尾性に優れており、汎用性の高さから、多くの機体で採用されている、安心と信頼の補助武器ですね。爆雷は真下に投下される爆弾です。シンプルな動作ながら、敵に接近した時の連続投下性能に優れています。さらにパワーアップすることによって、連続投下性能がアップします。誘爆ミサイルは、前方に向かって投下されるカプセル型のミサイルです。障害物に当たると破裂し、敵にダメージを与えるエネルギー体を撒き散らします。黄色レーザーのように、地形に沿って進むのも特徴的ですね。それでは R タイプデルタ版のミサイルも見ていきましょう。R タイプデルタでは、装備できるミサイルは、追尾ミサイルのみとなっています。こちらも2発同時に発射され、ホーミング性能が高く、発射後に敵をサーチして飛んでいきます。最後にスペシャルウェポンの解説です。デルタのスペシャルウェポンも、ユークリアカタストロフィー。画面全体が赤い光で包まれ、青い稲妻が次々と発生。約4秒間敵を攻撃し続けます。R タイプデルタでは、スペシャルウェポンではなく、デルタウェポンという記述になっています。原理としては、規定の周囲に存在する分子を核結合させて高熱を発生させ、巻き込んだ敵を破壊するというものだそうです。ファイナル版のギラギラした感じとは、またちょっと演出が違っていて、こちらのスマートな稲妻の感じもかっこいいですよね。以上でデルタの解説は終了となります。R 戦闘機の正当な血を受け継ぐ、小型最新鋭戦闘機という名目に恥じない、進化した性能とバランス。突出した部分がないように見えますが、それはまさしく、金星の取れた完成された機体、と言って差し支えのない完成度でしょう。圧倒的な強さと人気を誇るケルベロスや、特殊なフォースを持つアルバトロスに目が行きがちですが、デルタの安定、そして完成されたバランスに浸ってみるのも、
また楽しいですよ。いやー、今回のデルタも実にかっこよかったですねー。そうそう、前回はご意見ボックスに、たくさんの投書ありがとうございました。こちらで少しだけお返事させていただきます。お祝いのメッセージありがとうございます。長らくお待たせしてしまいましたが、無事アールズミュージアムを開館することができました。一気につき一本となりますので、また非常に長いシリーズですが、こちらものんびりとお付き合いいただけたら嬉しいです。大変失礼いたしました。あまりにも近く、常にそばにいて、当たり前すぎて忘れてしまう、そんなかけがえのない存在が、レールキャノンなんです。全 R 戦闘機に標準装備されているショットは、正式名称を、超高速電磁レールキャノン、と言います。このレールキャノンがどういったものであるかは、ウプ主の手元にある資料では説明が見当たりませんでした。名称からどういった構造と原理なのかは、ある程度想像できますが、公式での設定ではないので、こちらでは解説を割愛させていただきます。もしレールキャノンについての公式設定が載っている資料をお持ちの方がいらっしゃいましたら、ぜひ投書箱へ情報をお待ちしております。当館でも年間パスポートをご用意しております。何度でもご来館いただける、お得な年間パスポートはこちらでございます。ニコニコ星画にてこちらをアップしていますので、印刷してパスケースに入れるもよし、お友達にプレゼントして、ご一緒に来館されるのもよしですよ。自作発言、二次配布などは禁止とさせていただきますが、それ以外でしたら、ダウンロード、転載等ご自由にお使いくださいませ。それではそろそろ出口へご案内いたしますね。当館の宣伝、誠にありがとうございます。スポンサーの皆様のお名前を、こちらに貼り出させていただきました。131名のスポンサー様、アールズミュージアムへのご支援、ありがとうございます。皆様のご支援が、アールズミュージアムの糧となります。本日はいかがでしたか？R 戦闘機の歴史と魅力に浸る時間をご提供できていたら幸いです。それではまたのお越しをお待ちしております。本日はご来館ありがとうございました。